どうも皆さんこんばんは、夏目さんちのゲンです。ベストつくしーニスト2022のステージに登壇予定のさやです。ということで今回ですね、こちらでございます。なんて書いてあるでしょうか。せーの、あなたは42人目の迷える羊、お絵描き BBS 初心者です。なんでちょっと世代出してくんのよお前かしかも美しいな、すらり。まあ、ということで気になるな、この拡大ミスパカ。おかしい比率でね、バウンティーボックス上の方に引っ張っちゃったね。間違えちゃった、比率固定しないで、固定しないままにょーんってなっちゃったっていう。わかるー、怖よくあるということで今回こちらです。100、はい、100、 100、つまり今回やっていく企画はこちら。プロの絵師がキャラクター100体デザインするまで終わりません。まあ、ということで、はい、キャラクター100体以前この動画、はい、ワンドロシャトルランってやりましたね。いやもう運動できない夏目さんちがね、はい、そうですよ、擬似的にシャトルランということで、はい、100個のお題を2人で1分で駆け抜けるという、はい、もうあんなに忙しい企画もなかなかないね。なかったですね。ラフを描きまくるっていう企画なんですが、うん、はい、あの時はもうなんかイラストみたいな感じのイメージだったんだけど、そうだね、うん、今回はキャラデザ、おもうね、もうどんどん妄想してどんどん描いてっていうのを、はい、やっていきたいと思います。さらにですよ、はい、案件でございます。ありがとうございます。なんでパーンって、はい、今回しかもですよ、はい、ちょっと皆さんこちらをご覧いただければと思うんですが、お出しして、はい、皆さんこちら今見えますでしょうか。すごい汚いんですけど、机が汚い、ね、じゃじゃーん。さあ、ということでこちらなんですよ、ツアーボックスという製品になります。絵描きさん向けのね、片手デバイスってやつですね。はい、このツアーボックスっていうのがどんなことできるかっていうと、例えばね、ちょっとこういう、わ、すごい、めっちゃカスタマイズできる。これ全部カスタマイズ可能で、好きなところにそれぞれに対して全部自由に自分で割り振れるんだけど、今これ僕がねフォトショップで使うときに使いやすいように振ってあります。はい、そしてここに出てるこの矢印は、うんうん、このゲームみたいな十字キーに割り当てられてるやつ、うんうん、見てすぐ分かるようになってる。あ、消しゴムツールって書いてあるね。そう、ブラシツール、消しゴムツール。しかもこれ別のね、サイドボタンを押すと変わるんですよ、そこの中身が。え、すごっ。ここだけでもう8個触れる。すごい。で、ここの上のトップボタンを押す。これね、うん、トップボタンを押すとまたこの中身が変わるから、よく使う機能が12個ここに割り当てられてるみたいな状態になるわけですよ。じゃあゲンさんがよく使う頭の上から鰹節振るやつはどこに入ってるんですか。なんだ、頭の上から鰹節振るツール。あともう一個、ゲンさんのズボンのチャックが勝手に開くボタンはどれですか。余計なボタンつけんじゃねえよそのショートカット機無駄すぎるだろ。ショートカットしたいみたいだから。なんでだよそんなね、アホみたいな機能じゃなくて、これはもうすごい実用的な。これで拡大縮小ができて、はい、ここをつまみをひねるとなんとペン先がなんかアメリカ大陸みたいなのか、はい、こんな風に今これ太くなってるけど、おー、ちっちゃくして細くして、おお、でここ今ナチュラルに押したけど、うんうん、戻るボタンよ、ほら、おお、ここでつまみでブラシサイズを変更してこうやって描くじゃない、うんうん、ちょっと目のところ細かく描きたいですと、うんうん、で画面をずらしたい、はい、ハンドツール、ここです、ここのボタン、ほら、ハンドツールが使えて、ちょっとブラシを細くしたい、ほら、なんて便利なんでしょう。やばくない、普通にキーボードでやるとさ、どれがどの組み合わせだったっけとかってなるから、慣れたらね、慣れたらいいけど、うん、ただしかもキーボードと違うのもここに全部集約するのよ。今ここキーボード下に僕は置いてあるけど、うんうん、これ触んなくていいの、極論。あ、しかもこれ見て、十字キーの上を押すと消しゴムツールに変わります、うん、消しゴムツールもサイズが変わるので、もうペッペッって消してこうやって書いていって、もう、はい、楽しく楽しくサラサラとお絵描きをしていけるわけです。この片手デバイスですぐ消しゴムに切り替えて、いらんとこ消してね、ほら、うんうん、すごくない、この何も面倒というか煩わしさがない感じ、うんうん、左上に帰らなくていいやつね。こっちだけで全部今完結してるんですよ。おー、
で、そしてですね、こちらのツアーボックス、うん、デュアルブルートゥースっていうね接続ができて、デュアルブルートゥース、はい、あのまあ普通に今ごめんなさい、僕の方がブルートゥースじゃなくて有線で繋いじゃってるんですけど、しかもそのデュアルなんで、例えば僕のパソコンとさやのパソコン同時にブルートゥースで繋いどいて、裏のスイッチでポチッと押すだけで切り替えることができるっていう、はい、うんうん、すごー、デスクもコードまみれにならずに済むというわけですね。はい、はい、でも僕はコードが好きなので繋いじゃう派なんですけど、なんかすごい説得力がありますね、うん、いやこれね本当にあのこれツアーボックスさんには申し訳ないんですけど、はい、僕あの繋いでるのが好きなんですよ。やべ、 Bluetooth がダメなんじゃないの、うん、問題なく繋がるんだけど僕は繋ぐのが好きな、なんかツアーボックスを経てゲンさんの変態な感じがより伝わる感じになりましたね。はい、お納めください、お納めください、コード好きを僕この片手デバイス今回ご提供いただいて、これね3世代目、うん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 、あの数々旅してきた、いやそうね、1個目はもともと持ってたやつ、はい、2個目はちょっといいやつ買ったの、うん、すごいかっこよくておしゃれで、はい、使いやすかったんだけど、うん、ちょっと誤作動があったりとか、あ若干もうちょっとここどうにかならんかなっていうのがあったけど、うんうん、まあ、一旦それでいいかなっていう感じでやってたんだけど、うん、今回ですよ、これご提供いただいて、これマジであのこういう案件の時本当に僕いいものしか紹介したくないから、はい、使って合わなかったら紹介さす、ちょっと申し訳ないんですけどつって、うん、お断りする予定だったんだけど入れ替えましたね秒でマジでとりあえず今暫定1位、おー、あの僕には合ってる。え、じゃ妻より上ってことじゃん。あ、妻片手デバイスだったんだゲンさんの片手デバイスはショートカット機とかついてたんだ。負けた負けた、はい、まあ、ということでね、もうこれはね、うん、あのゲンさん大興奮、ゲンさん大興奮ということは、この後のじゃ時間が物を言う100人チャレンジ、はい、もうこれでね乗り切っていこうと思ってますよ僕、はい、そしてさやは、はい、こっちで、そういつも通りね、アナログで、はい、いつも通りアナログでやってもらうと、いやいやいう、アナログ VS デジタルのキャラデザ対決、うおー、やっていきますよ。今回チーム夏目さんちゃん吉田くんに工夫を凝らしたお題50個をね考えてきてもらいました。はい、ちょうど今ねあのお仕事の期間で、はい、たびたびこう来て一緒に作業しているので、カモがネギショってやってきてる感じなので、うん、あのアイディア出せやつって、ほらこれ考えときなっつって、ここに美味しいご飯置いとくからさ考えときなんだよ、飯で釣ったんだお題ね後ほど全部載せたりもするので、うん、ぜひ一緒にお絵かきしていきましょう。はい、さあ僕はあの楽しくなんかサラサラ適当に、うん、楽しくなっちゃってるとこ失礼しますが、はい、うん、それでは企画をやっていきますよ。ほらゲンさん、はい、コールの準備して、それでは早速やっていこうと思っます。どれよなんで回線途中で悪くなっちゃった人みたいな、あごめん、ぐるぐる入っちゃった、ちょっと一瞬、そういうこと、さや、うん、さんに入ったんだ、さや、うん、さんに入っちゃった、ごめんね、これさやが悪い。さあではですね早速やっていきたいんですが、ゆしらくんが来てくれてますので、はい、はい、今回の出題者、はい、いぶりがったゆしらりおんでございます。なんていぶりがったです。どうぞよろしくお願いしますよろしくお願いします。チーム夏目さんちのゆしらくんでございます、はい、普段音楽作ったり音楽歌ったり、はい、動画編集したりしてます。お邪魔します。今回キャラデザなのである程度なんか特徴も書きたいなというのもあるので、うん、制限時間を2分にさせていただきます。お題を50個書いて2人合わせて100キャラ生み出すと、はい、そんな感じでやっていきたいと思います、はい、じゃあもう早速いきますか。緊張するね。で僕はもうこのツアーボックス使って今回フォトショップでいきましょう。それではイブリガッターさんご用意はよろしいですか。はい、用意スタート。じゃあ最初茶道部のエース。茶道部のエー エース。最初から癖強いな。癖強い、ね、私茶道部入ったことあるよ。入ったことある。うん、茶道部おいでよって言われて高校生の時にね、うん、誘拐されるかとのごとくで茶道部に入れられたことある。すごい勧誘を受けたんだけど、うん、あのすみません正座できなくてって言ってでもさやさんはその時にねあの美術部とね茶道部を兼務していたのでね。何それ文化人じゃんもう嘘、あ、え、嘘、マジ、やば、待って、のんびり書きすぎ、のんびり書きすぎ。じゃあ次、あ、待って待って、ペースがおかしいね。うん、はい、次次、変わった武器を使う異国の戦士。変わった武器を使う異国の戦士。私、サムレイにするわ。武器は、エビ。変わった武器すぎるだろ、そいつ。伊勢エビで殴ってくる。ビターンってつくと、あの足がワサワサワサって動いて相手の肉に刺さる。いてぇ。次、未来の食パン少女。未来の食パン少女。ダメよこんなの、ただの食パン子だよ。大きくなったら食パンになりたいんだ。そんな夢があってもいいと思うよね。未来の、まず食パン感をどうやって出したらいいんだろうか。え、小麦とかでも持たせとく。あ、いいね、小麦持たせとこう。あのゲンさんはあの未来の世界のいけない遅刻遅刻にしてますよ。お、それめっちゃいい。え、じゃあさやさんだけじゃん、こんなよくわからない食パン子書いてるの。つらい
はい、まあ、ということで今15代目まで来たけど、トリッキー、いやもうトリッキーもトリッキーだよね最初茶道部の子はこの感じで書いて、で次がこれ素手で戦う魔法使いなんですけど、源、うん、さんと構図がほぼ一緒っていう、まあそうなっちゃうよねで中二病の主婦です、はい、あらあらまたピーマン残してるね坊や、そういう感じです、自分の息子に坊やって言っちゃう異国の戦士、はいはい、未来の食パン少女、はい、意識高い系意識高い八百屋ね、赤眼書太、左目のところになんかね、うん、別の生き物が寄生してるのよ、だから赤眼になっちゃったみたいな、あーいいね、ゲンさんそれ本格しない、なんで初代だけ甘いんだよ待遇が、優柔不断なロボットですね、異世界転生者中間管理職だった、これはねうだつの上がらない社員っていうのは多分2人とも一緒なんだけど、うんね、性別が違う、おっぱいでかそう端的パツンパツンやん左手で描いた神様、なんか逆に神秘的になった、線の部分黄色にしたらめちゃめちゃ神秘的になるふざけんなよ左手の神じゃよじゃねえんですよ、右手なんだよ間違えちゃう、何のメタファーなんそれは妻子持ちの回答ですね、エモいカップル、盲目の男と骸骨の女ね、骸骨のまま呪われた姿で生きてるだけど、それが見えないわけだ男には、そう見えない、でも触ってるから分かってるはずなんだけど、お題12にしてエモさ限界突破しすぎじゃんこれ待ってめっちゃ好き、ゾーンに入ってる作家です、はい、ニッチな道具のつくもがみ、あもしかして分かった、ツワボちゃんでしょ、そうツワボックスちゃんが勝手にやってくれる、かわいい、この子が左手を超能力のやつって我々を手助けしてくるわけです、うん、あでエシの脳をハックするのね、逆にハックされちゃうの、うん、左手デバイスに、新しい宿主を探しているっつってね、大きな生き物と仲良しな人です、仲良しそいつ迷惑そうな顔してないどこに連れてかれるんだろうって顔になっちゃったね、疑問を抱いてるけどさあでは続きの16個目から16お願いします、筆記具をグーで持って子供を描いてください、そういうことね、子供持ちというか、そうです、 OK 天使描いてあげる、私もね子供の頃ね偉い天使だったんだよね、そういう話今、うん、でも超可愛かったんだからさやさん、なんかクネクネしてて、それなんでクネクネしてたの、アイドルになりたかった、女子はこうクネクネしてるのが可愛いと思ってた、だからねポーズ撮る時とかねもうクニャって感じだった、今思うと恥ずかしいな、次いきます、はい、今描いたキャラの成長後の姿を描いて、おーこいつをまさかのこいつを成長させんの、いやなんか元々透かしてる感じになっちゃったな、そんななんか連携技来ると思ってなかったな、次お互いを漫画の登場人物風に描いてください、ケンさん漫画のキャラにしたらさ味方かな、敵なんだ、街で少女が消える怪奇事件が起きているつって主人公が乗り込んだ研究所にいるんだよ、女の子をさらって全員ロボにしてる、超悪いやつじゃんだけどねゲンさん自体も実はコードに繋がれていてね、悲しい男じゃん悲しき男じゃんそいつ、次わらちゃん擬人化、わらちゃん擬人化、いやね、わらちゃんはね私のことを絶対さやちゃんって呼んでると思うんだ、私を真似してゲンさんのことゲンって呼んでる、おいゲン、おいゲンやめろゲーンっていう感じなんだきっと、かわいい、でもねリアル年齢でやるとわらちゃんもうおじいちゃんだからさ、いやそうなんだよね、だけどねわらちゃんは美少年だから、ここの部分だけエコーにしようね、わらちゃん美少年だ、謎の編集して入ってお互いの性癖に刺さりそうなキャラを描いてた、うわー出たー、もう親の顔より見た性癖、もう逆にコード1本とかでもいいんじゃないの、好きなとこに繋いでねって書いておく、雑だな一回あれしますか、できますか、はい、16代目でん子供前とした子供だな、マイルドだからえ、ゲンさんの可愛い、バラ組に誇りを持ってる子だけどセリフが思いつかなかった、プレイボーイだったんだ、やっぱ成長したらおどおどしちゃう、あ、エドおどしてる、うん、女の子と喋るのもできなくなっちゃう、あーでもそれは可愛い、セリさん第二法学部です、しかも見てほらだいぶ賢い、子供の時はあ、ちなかったかった、はい、って感じだったんだけど、うん、成長したら買っといてくれる、初めての悪事です、タピオカ屋の頑固店主です、次、え、めちゃめちゃ可愛いサヤさんじゃない、どう考えてもドジっ子だよね、ちょっと待ってください
ぜユーとか言ってくれた。やることなすこと余計なことするタイプの顔なの。頼むから愛されてほしい。頭の中の天使と悪魔ね。立ち向かう弱虫ね。はい、ちょっとこの子気に入ってる。陽気な幽霊。これね、間に合ってないやつですね。いろいろ背負いすぎてる YouTuber。 もう間もなく滅びてしまいそうな地球のために、うん、他の星を偵察しに行く YouTuber ね、これは。地球に残された人たちがその星に向かって旅立てるようにつって情報をこう提供してくれる。めちゃくちゃいいやつじゃん、それ。そう、やっていこうと思います。そのノリ。でもこれ同じです。最終は地球救ってみたっていう投稿で終わる。いや完全に同じグループ YouTuber じゃん。完全に同じ。多分こちゃんです、そっち。こちゃん。わらちゃん擬人化です。あ、かわいい。かわいい。わらちゃんそんな目つき良くないよ。え、わらちゃんだって夜お目目クイクイで。え、でも昼間のわらちゃんこんなんだからずっと。で、昼の姿、うん、夜の姿で。そういうことです、うん。多属性の使い手です。あ、これホームラン戦で普通に主人公の当て馬になるタイプです。が、一個上の先輩で。一回部活辞める辞めない騒動あったから。ありそう。日常がデスゲームがノリの人。裏表のある人魚姫です。最後ね、最後お互いの性癖。あ、好き。腹立つね。もうちょっとこう深海魚の骨みたいなイメージで描きたかったんだけど、はいはい、骨がこうダーってあって、その下にコードがつながってて、うん、それをこう刺すとここにホログラムがふーんって出てくる。こっちが本体。あ、そっち本体なんだ。そう、海中を泳いでいるから捕まえてね、はい、この機械に刺すと会話ができる。海中で女子高生の姿しとけば捕まると思われてるあたり、僕狙われてんだ。もう追尾だよね、これ。ケンさんそれ本書きしない？え、すっすごい好きだよ、それ顔。すごい伸びたね。一人でいろいろ旅しちゃうんだろうな、こいつ。じゃあそれって精神的に大変成熟してるってことじゃないですか。そうね。若くしていろんな経験してしまったんでしょうね。はぁ、あ、追尾どころじゃなかった。むしろ私がその方に向かっていた。うん、で、はい、30だからもう半分超えましたよ。こっからですよ。はい、ということで、はい、残り20。いや、そうよ、半分超えたから。もう超えましたよ。はい。早いな。今回2分でやってるから、うん、経過時間っていうと100大台の時とあんま変わんないはずなんだけど、早いっすね、今回。大慌て。結局2分にしたところで、あの、今度セリフ考えたりしてるから、そうそう、作画時間としては変わんないのよね、うん、1分なの。さあ、じゃあ残りの20、はい、ゆしろくお願いします。はい、45秒です。あ、うにゃーうにゃーうにゃーにゃー、まだ何もない。あ、大丈夫、いつものこと。はい、46。夢見る社畜。夢見る社畜、なんだそれは。社畜。絶対使えない。最後。あ、最後50ラスト。はい、ラスト。プレイヤー通用の別スキンの夏目さんちを書いてください。おい、さやに有利だぞこのお題。最後やったぜ。 2P カラーってことね。はい、終わり。終わった。終わった。いやー、いや、書いた。ちょっと待って、すんげー頭使った。難しかったね。難しかったね。いや、でも楽しかった。うん、はい、じゃあ最後、ね、はい、じゃあ紹介していきましょう。せーの、どん。はい、はい、目立ちすぎるモブ。目立ちすぎたモブ。はい、はい。あ、さや、何それ。え、これあの RPG の村人の一人っていう女の子の役なんだけど、美人すぎて主人公が惚れちゃうっていう、はいはい、なるほどね。はい、で、僕これはなんか、ま、雑踏で、うん、たまたま、うん、扉絵を作る瞬間にこっち向いちゃったのよ、主人公が入る前に。あー、そういうこと。っていう設定の漫画。え、面白いそれ。主人公が今から入ろうとしたのに、主人公じゃなくてこいつにフォーカスされちゃったっていう設定。主人公より先に顔が見えちゃった。そう、先にこっち向いてピントが合っちゃったっていう、オートフォーカスで。オートフォーカスでっていう設定の、はい、まあ、こんな感じでしたよ。じゃあしょうがない、行くわよ、さとここれいつもと違う画風ですよ。いつもの違う画風でメガネ。それでも申し訳ないと思ってるんだけど、うん、あのさやさんはまあ少女漫画風に描いてくれたわけだ。昔の少女漫画風です。わかる。さとこ、わかるよ。さとこどうしたの。わかる、ごめん。
それあのホラーゲームとかのヒントで出てくる壁に貼ってある絵だよね。もうそのレベルちょっとなんか自分の画風殺し方が分かんなくてしかもなんで出っ歯なの分かんない。せーの49、はい、ドドン、四天王を倒した後に出てくるやついそうだわそいつ。お母さんですよ。お母さんなのそれ。これ主人公が子供の頃あの離れ離れになっておそらくもう死んでしまっているんじゃないだろうかと思っていたお母さんが四天王を倒した後に出てくる、まあね、どうしてここに来てしまったのとか言ってくる。悲しいわ、うん、悲しいやつだ。そう出てきちゃうやつです、うん、でもあなたも結構同じ路線じゃないですか。路線としては近いの。あのじゃあいっちゃん最初に助けた少年。ああ。ちょっと待って、あんたが優勝なんだよ。じゃあ最後ですね。はい、じゃあプレイヤー2用の 2P からの夏目さんち、はい、こちらです。どどん。ゲンさんとサヤさん色逆転してるんでしょ。そう、サヤさんがゲンさんのカツラと服着てんでしょ。めんどくせえ。ゲンさんのひどすぎてやばい。じゃあこれね、じゃあポイントは、はい、あの 2P カラーって、うん、まず空張りやれよっていう話なのに、あ、まあね、2P からでいきなりうんこになるっていう。もっと他にあっただろうっていう。もうフォルムもチェンジしちゃうんだっていうね。やばい、はい、これ記念すべき 50代目がうんこで終わるっていう。よかったのかな、うんこで終わって。やばい。ということで、はい、はい、なんと50終わりました。お疲れ様です。お疲れ様です。かなりこれはね、脳みそが疲れる。ツアーボックス使ってなかったら、うん、マジで何も追いつかなかった。いやだと思うよ、ね、いちいちこうやってさ、あ、そうそう、こう、ね、なんかキーボードやったりとか、うん、ここピョッてタッチしたりとか、ね、やってたら絶対無理だったけど、うん、これで乗り切れた。さあということで、ツアーボックスでせっかくなので、まあ、カラーイラスト描いてるところを皆さんにお見せできればなと思ってるんですが、はい、先日こちらの動画で実はさやさんにイラストプレゼントをいただきました。はい、サプライズプレゼント書くぞっていう。驚かされました。そうなんですよ。その時に、はい、もうすでにツアーボックスを提供していただいてたので、僕はそれをプライベートで普通に食券乱用して使いました。すごい、つまみ食いってレベルじゃないよね、うん、もうね。紹介する前にがっつり食ったみたいな。もうそれですよ。あの時のイラスト、今からバッチリタイムラプスで解説していきたいと思います。思います。じゃあそれではゆしらくん、今日はあ、ユシラのボッティチェルさん、ありがとうございました。名前変わってんじゃねえか。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。楽しかったです。いや、こちらこそ、また、はい、またたくさんお題を携えて、ぜひ。はい。ちょっと、今後ともどうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、どういう助けて、ユシラくん。さあ、ということで、こちらの解説をしていきたいと思います。これは噂のあの絵ですね。はい、あの絵ですよ。さやさん見るの初めてですね。いや、この作画シーンを。こんなにじっくり描いてたのすら知らなかったわ。はい、さあ、この横のコロコロしたやつ、ほら。これで拡大縮小してるわけですよ。はい、おー。もうね、見ててほしい。左手をツアーボックスの方に置いといて、右手はずっと描き続けられるっていう。うんうんうん。でも今左上にメニュー出てるけど、このすごいボタンの組み合わせでめちゃくちゃ設定できるんですよ。はい、あー、オリジナル設定？はい、そうです。でこのボタンで行ったり来たり戻ったりとかをやってるわけですね。なんかほぼほぼなんかさ、うん、デジタルでよくあるさ、こう左上のツールバーに戻るっていう動作がない。動作はない、うん、で選択範囲を指定して、そのうん、ツールの持ち替えを今さっき画面に出てたと思うんだけど、この十字キー、うんうん、これツアーメニューっていうんだけど、これを押していろんなツールを切り替えられるっていう、まあ、とにかくなんか本当にストレスなく書くことに集中できるっていう感じですね。あ、はい、もう誇張じゃなく、はいはい、もうこの画面見ていただいた通り、左手はこのツアーボックス、うんうん、右手はペンタブ。確かにツイッターの画面とかがないですね、はい、うん、それはね、集中力の問題ないよ。はい、もうこれでさやさんの絵をひたすら描いているわけです、はい、これさ、よく見たらさ、うん、絵描いてるのさやさんじゃないんだね。そうだよ、これさやさんの頭にデバイスがくっついて、はい、さやがもう思ったことを自由自在に描けるっていう設定ですね。超技術じゃん、はい。さあ、これで色塗りにも入りましょう。はい、でここをね、回した時触覚フィードバックって言ってね、コリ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 っていう音が。あ、そうなの。そう、私ね、これそう、全てが終わった後にね、はい、このツアーボックスちゃんに初めて出会ったんだけどね。ゲンさんから何の音だってなったら、そうそうそう、すごいね、触ってる感覚というか、うんうん、操作してる感覚がしっかり返ってくるので、すごい操作しやすいんですよね、これがね。そう、ちょっと音気持ちいいよね、うん、そうなんですよ。ここここって、さあ、どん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 塗っていきますが、まあね、さやさんとは思えないぐらいのビビッドな髪色、そしてこの恐ろしいひよこ。ちょっとこの状態だとめちゃめちゃ怖いんだよな。
でもなんかさ、はい、この時はまだそんなに赤い絵じゃなかったのね。赤い絵？あ、そう、なんかさやさんの髪の毛が水色だったりさ、はいはい、あ、そうそうそう、この後ちょっと見てほしいんだけど、僕結構この後パーツごとに色調補正というか、いや、そうね、どんどん色いじっていくんで、今結構全体、画面全体肌も赤くなってると思うんだけど、うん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 、その辺もこの後調整していきます。お、背景が入って、はい、なんかゲンさんの試行錯誤の、そうですね、流れを見れますね。あ、赤くなった、赤くなりましたね、はい、で白も入れていって、ちょっと画面のうるさいところを調整していってるって感じです。お、色調補正もバッチリ入りましたね、はい、今。そして最後はもう黒ペン入れを再度し直して、全体のバランスを整えていきながら、お、完成。いただきます。ゲンさん可愛く描いてくれてありがとうね。はい、さやさん、お誕生日おめでとうございました。ありがとうございました。さあ、ということで、こちらツアーボックス大変使いやすい、もう僕の今使っている片手デバイス史上一番使いやすいので、もうぜひおすすめですので、概要欄からチェックお願いします、はい、あのゲンさんが認めた花丸印ってことですね。急に買いたくなくなるからやめてくださいよ。いや、もうこれ本当にさやの誕生日プレゼント延長でさやに買いたいぐらい。ありがとう。